前はいいぞ。久しぶりです、筆頭。お前がもう一人の坂本龍馬だったのか。その顔はほっとしたってところですね。何？あなたはここに武市先生が待っていると思っていたんじゃありませんか。お前の目的は何だ、いいぞ。どうして俺の名を語り、こんなことをしている。どうして武市を裏切ったんだ。武市とお前の間には深い絆があったんじゃないのか。裏切った？私が？ああそうだ。新選組に捕まった後、土佐に戻ったお前の自供が原因で武市は切腹させられた。だがあの時、新選組に捕まることもその後のことも全て最初からお前は見越した上で動いていたんじゃないのか。それじゃああなたは、私が武市さんを山内陽道に売り、こんな計画を仕掛けたと、そう思ってるということですか。ああ。本当に？何が言いたい？あなたは嘘をついている。心の底では武市さんがもう一人の坂本龍馬だと確信しながら、それでもなお武市さんがあなたを裏切ったという事実を認めたくない。そうなんでしょう。あなたは怖がっている。真実を知ること。いざ決着をつけましょう。私は斎藤はじめじゃない、本物の坂本龍馬と戦える日をずっと待っていた。私はこうしてあなたと戦えればそれでよかった。もう一人の坂本龍馬に命令され、近藤勇を殺し、こんな状況を作り出したのはそのためです。勝負をすれば全てを認めるということか。ええ、悪い条件ではないはずです。いいだろう。これで終わりだ、伊蔵。俺は人斬り伊蔵としてのお前の人生に終止符を打ってやる。来い、伊蔵。行くぞ。Yes!
私は結局私はあの人にとってあなたの代わりにはなれなかったってことか。竹地は兄弟は生きているんだな。あいつがもう一人の坂本龍馬なんだな。あの人はあなたを待ってます。ずっと竹地さんはもう戻れないところまで来てしまった。あの人を止められるのはあなただけ。いざ私はあの人の兄弟にはなれなかった。あなただけなんです、あの人のすべてを受け止められるのは。いいぞ、しっかりしろ。いいぞ。竹地さんは今日にいます。だから分かった、必ず俺があいつを止める。よかった。兄弟、お前の目にはこの空がどう映ってるんだ。